一番後ろが1号車です。自由席は2号車です。3号車、1号車は指定席です。指定席ご利用のお客様はお手持ちの指定席号車、座席番号を確かめの上ご利用ください。全車禁煙です。ご協力をお願いいたします。新大阪のいます。車内のご案内、止まります駅と到着時刻は次の新大阪を出ましてからご案内させていただきます。JR 西日本の秋田です。ご案内します。左側です。足元にご注意ください。新大阪の次は京都に停まります。特急はるか号と新幹線が乗り換えです。